はい、ですね、土曜日の、仕事終わりで、今日も今からキャンプの方に行こうかなと思ってるんですけども、今日はですね、山の頂上付近で、見晴らしがいいところでキャンプができるらしいということで、今日はそちらの方に向かっています。で、もう夕方5時なんで、暗くなる前に設営できたらいいなと思っています。では行ってきます。しゃあ、前から持ってなかなかいい景色。6時半、なんとか設営の方、テントの設営は完了しました。今日もね、佐藤さん親子と一緒に、はい、ここでキャンプしたいと思います。ちょっとね、寒いです。おや、恥ずかしい。1本目行かさせてもらいます。これやないと始まらへんね、これキャンプは。夜12時のビッチョマグロで、飲みすぎたな、あの日。飲みすぎましたね。あれ気持ちよかったですね、いい風やったな。寒くもなく。この前のこのやっぱりね、B6君って言うたらこのタレ付きカルビ。何これ。熱いで、はい、気をつけや。はい、ありがとう。はい、今日暑いやろな思って氷持ってきたのに。うまっ。めっちゃええ匂いする。これ食うでしょ。これクマ寄ってけへんかな。焼肉やっとるでってこれ。その時ヨッシーさんだけ食べられてください。っていうかね、こうしても鳥は川からって知ってます？あ、そうなんです。何？魚は身から鳥は川から言うて、鳥はこう川から焼くの。何これ、鶏肉？もうたけるくんいらんか鳥。いまあそらよな。こんな晩遅いに鳥食うなんて、もう通のおっさんぐらいしかいいんわな。俺12時のビッチョマグロめっちゃあれ動画なかったっすよ。12時のビッチョマグロ。ないでもあれ僕普通やけどな。普通やけどな。吉田うん。
僭越だから普通じゃないと思う。普通じゃないんかなやっぱり。やっぱね9時過ぎたら食ってあげまへんときそうだからそこやね佐藤さん。だからそれできる人と、まあ、できへん人がいて佐藤さんはそれやっぱできる。仕事してたら別ですよ、仕事は知らないですよ。仕事帰ってから食わへんし、よしさんそうじゃなさそうなかったですよ。な。なかったな。いただきます。いやうまい。偉大ですね。ですね、ゴールデンウィーク終わって今もう5月なんですけども、今からねお湯割り飲むぐらいちょっと寒いです。あ、うまい。最高。はい、ですね、今もう12時半、深夜12時半回ったところで、やっとテントの方に入ってきて、今から寝ようとしてるとこです。ですね、今日はね山頂付近ということで、思いのほかすっごい寒かって、まあでもね星も綺麗でね、すごいお酒も美味しく飲みました。じゃあちょっと今から寝たいと思います。はい。よいしょ。行きますわ。了解了解了解。